アカンは育成下手くその西武さん、20代先発の勝利数が12球団トップになってまう。あの育成上手のソフトバンク様に3倍以上差をつけてまう。育成上手自称にしてもらってもいいですか？バンクは数打当たる系育成だからなわら。もう恥ずかしいんで育成の、とか呼ばないでください、お願いします。いいデータやな。ソフトバンク、楽天、巨人、いい選手ですね。ほな。ヤクルト、ソフトバンク。あれ？ソフトバンクって育成うまいんじゃなかったっけ？本来なら中日は上位に入るはずなのにな。中日優勝だろ。君は打てる中日の怖さを知らない。チュニドラって3人とも10負けしてるのに、まあまあ白星あるんすね。中日という超貧だチームをご存知で？とりあえず勝ち星ランキングは中日がかわいそうだからやめてあげて。中日はゴミ野手がしっかり援護してれば、それぞれさらに5勝以上は取れたろうから、だから最低でも40はあったな。中日打線強かったらもっと上行ってそうや。DeNA 上位やろなって思ってみたら、割と下の方で草。DeNA の3分の2は東。ギリギリなのは横浜かな。東が怪我したらと思うと恐ろしいわ。ヤクルトそんなに勝ってるんだ。東京ヤクルト、誰だよニコニコしてる人とか。3倍以上つけても B クラスな模様。西武弱いしどうでもよき。なお、A クラスには入れない模様。FA 戦士養成学校、西武ライオンズ。あれ下阪神やオリックスよりも西武の方が上だったんやね。もう、これを最終順位にしようぜ。さぞ未来が明るい球団なんだろうな。なお3年後くらいには誰も西武に残っていない。阪神思ったより少ないな。村上自体も思ったより少ないからかな。阪神こんな少ないっけ。西純は中継ぎ判定か。楽天マジでピンチやな。楽天はもともと全体的に育成が下手やし、